ここを掴んでいっていきながらずーっとこうしていく。でこの人の場合はお腹がちょっとまあちょっと張り気味ね、張り気味なんですね。これぐーっとなってで奥の方に大体お腹張ってる時って下の方にちょっとこう下の方に行くと圧があったりなんかしてね。そうですね、ね。下に行くとちょっと圧があったりしてね、こういうふうにちょっとこうなんて風船が膨らんだみたいな感じのあれがあるんだけど、こういう状態があるんだな。でそういう状態を持った胃の不調なんだなっていうふうに理解しておくわけですよ。ちょっと触ってみてください。こうしてください。今